ということで、やっとこのお寺の正面の道端に、この夜に着く。ジャーリーが、はい、ああ、ボンね。Não, essa distância, ele falou. Ah, ah, ah. Nessa distância, 360 graus. 着きました。夜だけに着くんですね。ここを通ったら着くの、この道を。そうね。多分ここの黄色いとこぐらいまでやるんじゃないかと思う。こういう車が来ても着かない。ね、あれはあと角度で、あそこの。マークは famoso no Nihon. Famoso no Nihon. はい、マルコ。マルコさんがやってくれました。ほら、あれが左のがセンサーで、ここはあれがレジです。LED。結構2年ぐらい持ちます。ランプ自体は。いや、これでこの正面がちょっとまあ安心という。ここがね、もう思いっきり空いとるでしょ。入ろう思ったらいくらでも入れるんだけど、まあ警戒してますよというアピールです。ここから出入りするという情報も入ったんで、今年になって。でここが光ったら、実はこっちのこれもつけてもらったんですが、こっちの、あの庭も光ります。ですよ。これで、向こうのガレージ、にもつけてたのは前に紹介したと思いますけど、これで、これも夜ですね。ここに一つあるでしょ。ここに一つ。で、ここに一つ。これはね、去年からつけてた。これつけてても泥棒入ったんだけどね。でも今回はほら、この前と違うのは、じゃらーん。ここにカメラがある。そして、まあ、これお前紹介したけど、鍵をダブルにしてます。錠前と、ほら、錠前は残念ながらすぐ破られるそうです。からずでガーンって。で、ここの柵。錠前。錠前は前からだった。柵。柵がなかった。だからこれで破られた。で、ここにもカメラがある。で、柵。柵ですね。この柵。で、本堂にもカメラを設置しました。ということで、ちょっとずつ、そうやって警戒しておけば、なんて言いますかね。物を盗む人はいくらやっても盗むそうですが、やっぱりこれで盗もうかという気をくじくという、そういう作用があります。それを期待して、特に夜になったら、暗かったらちょっと入ってみようかという気も起こるので、ああやって電気をつけました。また強化して、本当はここの外にもカメラをつけたい。そしてここの塀の外を映すカメラもつけたいのが目標です。まあ、ちょっとずつね、拡張していきたいと思います。ということで、ちょちょ、はいはい、もう一個ね、ランプつけたかったんだけど、紐が足らんかったのよ。で、今日ね、労働の日で、勤労感謝の日。あ、はい、はいはい。なんでお店が全部閉まってて、線が買えなかったんですよ。はい、こういうとこね、こういうところのこっち側、そしてこっち側にカメラをつけたんですね。両方見えるように。そうするとまたこれね、なんか不法投棄したりする人いるの、お寺の横に。そういうのも減ると思います。犬のうんこを置く人とか。
まあ、うんこぐらいいいんだけどね。ゴミぐらい置いていってもいいんだけど、まあまあ、泥棒です。要は、泥棒が、コソ泥がいなくなるでしょう。本気の泥棒は来ないです。本気の泥棒は、お金が見合わないんで、ここ入っても。それが分かってる人なんで、本気の泥棒は来ないと思います。はい。ということで、ちょっとずつお寺を、綺麗にしていっております。ということで、ちょちょチャンネル登録、いいね評価よろしくお願いします。ちょちょ、まだ肩痛いです。はい、綺麗ですね。あー、いいわ、すごい綺麗。夜になったら着くようになりました。本当は車が通ったら着くんだけど、どうもセンサーがの感度が高くて、ほら、ここにセンサーがあるでしょ。このセンサーの感度が良すぎて、どうやらあれですね、向こうの方に、あそこに車通るたびに着くみたい。1分間着くんですよね。だからもうちょっと感度を弱くする、メズマコイザーに、パッペをこうフェッシャード前ですね。あそこのね、前にね、こう紙をパッと貼るだけでね、その何て言いますか、あっちを感知しなくなるんです。要はここを通った時とかね、ここに近づいてきた時についてほしいよ。ということで、ちょっとね、ついたり消えたりする範囲をこれで狭めていかないといけないですね。じゃないとここ通るたんびに、まあ今6時だからね、今何時だろう、もうそろそろ消えるはずなんですよ。1分経ったから、あと10秒ぐらいで消えないな。例えばいっぺんついて30秒ぐらいでまた何か感知するとさらに1分増えるんかな。そういうルールだったらあれですけど、ああ、確か1 minute じゃパーサー、あ、ノー、ノープレシーズ、ええ、とりあえずもうじゃあSディスリーガーボスオリアンドリーガーディスリーガーオリアンド、おー、そうか、今開けてくれたんでちょっと前を、結構明るいんですよ。ちょっとねこれ、あー、ちょっと分かるよね、だいぶ明るいよね、眩しいぐらいでさ、直接見るとね。ここの前は確か、あ、せん、ムイント、あー、ファビアが言うのはここにはもう明かりあるんだから、もうちょっとこっちを、でもこれを切ってもらうんですよ、コルタールね、エース、まあね、ちょっと もう塗り直したいね、こうやって汚いのが目立ってしまうけど、まあまああまり贅沢を言うとちょっとずつですわ、ちょっとずつちょっとずつ。これあっちの明かりが綺麗だね、やっぱり、ああ、やっぱりもうちょっと低いところがいいかもしれない。あ、いいか、あ、 iPhone じゃ見えない、この暗、もうちょっと明るく見えるんですけど、肉眼で見るとやっぱりね、ずっとついてる感じやな。ノンディスリーがね、エウケールディスリーがリーが、
apaixonado. Você passa. Oh, bem. Está aí. Sá, これで. Oh. あっちも着きました。そうか、やっぱり感度が高すぎるわ。あ、この車にいちいち反応せんでいいわね。え、感度落とす、あまにゃんえよ。かけるマイスバイション、センシーベル、センサーの感度落とします。ここはある、ここら辺、ここの前に止めたり、ここにここを歩くぐらいでついてくれたらいいね。はい、というわけで、まあまあ一応無事夜中に自動的に着く、また、何かが通ったら着くようになりました。これで安全度がまた上がったと思いたいですね。サラというわけで、高評価並びにいいね、あら違う、一緒やそれ、チャンネル登録よろしくお願いします。チャチャー。